瓜田純氏。彼はアウトローのカリスマと呼ばれ、全身入れ墨姿がトレードマークの作家兼格闘家です。関東連合最強の男たちの動画でも取り上げましたが、彼も少年時代から半グレ、関東連合とつながりがあり、さまざまな事件に関与してきたと言われています。彼は一体何者なのでしょうか。彼を取り巻く環境も含めてご覧ください。瓜田氏の生い立ち。東京都新宿歌舞伎町の花屋に生まれ、父は暴走族、ブラックエンペラーの2代目総長という家庭で育ちました。瓜田氏は10代の頃から10年間暴力団に所属し、東京では名の知れた不良でした。瓜田氏は小学校からすでに不良少年で、中学2年になると、あまりの底の悪さから通っていた中学校から無理やり別の学区の中学校へ転校させられてしまいます。そこで後に関東連合のメンバーとなる松島クロスや六本木クラブ襲撃事件の主犯格と言われている三立真一、その他柴田大輔らと交流を持つようになります。その後17歳で暴力団になり、2003年には覚醒剤取締法違反で逮捕され、3年半の懲役刑となりました。服役後の活動。瓜田氏が刑務所に服役中、刑務所内の文芸コンクールにて5500人の中からマザーという自作の小説が大賞に選ばれます。このことをきっかけに瓜田氏は作家を志すようになりました。さらに服役中に暴力団も脱退し、カタギとなって出所します。出所後は作家や格闘家、コメンテーターへ転身しました。出所後数々の本を出版し、2014年には遺書「関東連合崩壊の真実とある兄弟の絆」を発表。数々の修羅場を見てきた彼にしか書けない関東連合の内部を綴った内容で世間から注目されました。その後2018年に過去に追放となっていた総合格闘技イベント「ジ・アウトサイダー」に格闘家として10年ぶりに参戦しました。石本太一との確執。瓜田氏は中学時代から2012年の六本木事件が起こるまで、関東連合元リーダーの三立真一、松島クロスや柴田大輔と交流が続いていました。しかし三立らより3学年年下のこちらも関東連合元リーダーである石本太一とはしばらく一触即発の不穏な関係にありました。きっかけは瓜田氏が海老蔵事件のことでテレビのコメンテーターとして出演したことに対して石本氏が難癖をつけてきたことや、逆に瓜田氏が六本木クラブ襲撃事件に関してのメディアの取材の中で実行犯として出頭した石本太一を含む2名を名指しで批判したことなどから関係がどんどん悪くなっていきました。その他にも瓜田氏のブログに対して石本氏が直接批判をして、関係性はさらに悪くなっていきます。瓜田氏のブログの写真を見て石本氏がコメント。そういや松島くんの隣に写ってる中学の後輩の瓜田ってやつらしいけど、こいつカリスマでもアウトローでも何でもねえじゃん。この人間、俺とリオンが事件を起こした時にあれは俺の後輩がやったみたいなこと言ってたらしいけど勘弁してくれよ。俺もリオンもお前なんか知らねえって。ほんとそういうやつって多いよな。それに対する瓜田氏の返答。なんだか誤解しているようだけど、関東連合は語ったことはないし、同世代が友達なのと先輩方親がそうなだけで、俺はただの元ヤクザです。省略。一応俺も後人のため媒体は選ぶので対談は無理かな。石本氏の返答。人のことを悪く言うのはみっともないことだと重々承知してますが、俺根本的にあの手のタイプの人間が嫌いみたいです。いちいちいろんな人の名前なんて出さなくてもいいし、ましてや後人って天皇陛下とかじゃないんだからさ。まだまだこうしたやりとりが続き、最終的に瓜田氏は石本氏のことアウトローを語った勘違い坊や
と批判しました。これには石本氏も切れたのか、後日瓜田氏の右腕所沢の大尊が関東連合に拉致され、さらに瓜田氏が石本グループに暴行を受けたと思われるボコボコにされた自身の顔写真をブログにアップしています。投稿では階段でこけたと本人は言っていましたが、文章の内容が明らかに石本氏のことを匂わす内容だったため、石本グループにやられた可能性が高いと言われています。今現在2人の関係がどうなっているのかは不明ですが、当時はお互い関東連合に精通していて、メディアや格闘技にも出ていたことから邪魔な存在、目につく存在だったのではないでしょうか。2人とも元アウトローとしてのプライドもあったでしょう。メディアに露出している元関東連合メンバーも少ないことから敵対意識を持っていたのかもしれません。それでは今回はこの辺で、また次回の動画でお会いしましょう。